らっしゃいませ。軽やかに走る黄色いタクシーを運転しているのは吉田梨沙さん26歳です。吉田さんは2ヶ月前から業務を始めたばかりの新米ドライバー。明るい笑顔での細やかな接客を心がけているといいます。女性のお客様だと話しやすいって言われますし、初めてよかったなって気持ちになります。働いているのは清田区のタクシー会社です。会社は旅客運送に必要な第二種運転免許の取得のため、必要な費用を全面バックアップするなど、新規採用の若手に期待をかけています。女性結構多いのかなっていう不安な気持ちもあったんですけど、面接行った時に結構増えてるっていう話で、あ、じゃあ働きますってなりました。おはようございます。息を吹いてください。出社時にまず行うのがアルコールチェック。交差点右折、十分注意してください。はい、行ってらっしゃい。行ってきます。ドライバーの高齢化による深刻な人手不足に悩むこの会社では、女性の社会進出を支援する意味合いも込め、去年の夏以降9人もの女性ドライバーを採用しています。女性に採用の門戸を広げることで新たな雇用機会を創出したいというのがその狙いです。今年5月から第二種運転免許の取得条件が緩和されたことも後押しになっているといいます。また今度は女性の運転手さんをお願いします等の依頼が非常に多くて、繊細な心遣い、運転の優しさですかね、安全性、まあ、そんなところが大きく評価されているのかな、そういうふうに思っております。全国ハイヤータクシー連合会によれば、女性ドライバーが占める割合はわずか 3.9%。 しかしこの会社では来年度までに女性ドライバーの比率を 20% にする目標を掲げています。一方で女性ドライバー側にはどんなメリットがあるのでしょうか。あんまここはなんか壁がないですよね。 おじさまたちも教えてくれるし、並び方聞いたらすごい親切に教えてくれる、もうどんどん入ったらいいんだって言ってくれるし、コロナが流行ってるっていうのもあって、やっぱ保育園とかもそれで預けれないとか、でそういう時も言えば、まあ、休ませてくれるっていうか。育児や介護をする人も働きやすいシフト制もドライバーという仕事の魅力です。結構並んでますよね。勤務を終えた吉田さんが向かったのは、2人の子供が通う保育園です。お待たせ。ママはたかしお仕事ってしてる。ママのタクシーどう？乗ってみたい？お客様も女性ドライバーだと安心するって言ってくれる声とかもいただけるので、これからどんどん増えていったらいいんじゃないかなとは思いますね。仕事と家庭を両立して働く女性ドライバー、人手不足に悩むタクシー業界とのウィンウィンの関係性が問題解決のヒントとなりそうです。